双葉町情報 FM いわき発、この番組は双葉町の皆さんへ情報やメッセージをお届けする番組です。双葉町役場からの最新の情報はもちろん、双葉町民からのメッセージなどお役立ち情報とともに双葉の今の声をお届けします。双葉郡双葉町、双葉町民の皆さんへさまざまな情報を発信している双葉町情報 FM いわき発。まずは双葉町役場からの情報です。はじめに産業課よりお知らせです。秋に入り、クマが冬眠の準備のため行動圏が拡大する時期となりました。今年度は全国的に人身被害が多発しており、県内でも目撃報告が多く上がっています。双葉町においても一時帰宅中に不意にクマに遭遇するなどの事態が懸念されます。クマとの遭遇について十分注意するとともに、クマの目撃や痕跡などを発見した場合は速やかに最寄りの行政機関、警察、消防署にご連絡をお願いいたします。続いて、町道町西東館線通行止めについてお知らせいたします。町道町西東館線双葉町大あざ長塚町西1から大あざ長塚町西39-2までの115メートルの区間は、2018年10月1日から2020年4月21日まで、常磐線双葉駅橋上化および自由通路新設工事のため通行止めとなります。現場概要や迂回路は双葉町公式ホームページに掲載されています。おしまいに、行政相談委員による相談所開設についてお知らせします。10月15日月曜日から21日日曜日までの1週間は行政相談週間です。行政相談は役所、国、県および市町村などの仕事に関して苦情や困っていること、心配なこと、要望したいことなどについて相談に応じ、その解決をお手伝いするものです。双葉町行政相談委員による行政相談所の開催日時は10月16日火曜日午前10時からお昼12時、場所は双葉町役場いわき事務所分室、旧双葉町社会福祉協議会事務所となっております。相談は無料で、秘密は厳守されますので、お気軽にご相談ください。行政相談委員による相談所開設に関するお問い合わせは秘書広報課までお願いします。電話番号は 0246-84-5202 0246-84-5202 番です。以上、この時間は双葉町役場からの最新の情報をお伝えしました。続いて今週は双葉町役場秘書広報課板倉幸美さんにお話を伺いました。それでは今日のこの時間は双葉町役場秘書広報課長板倉幸美さんにお話を伺います。板倉さん、こんにちは。
こんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。今日は10月11日から開催する調整懇談会について教えていただきます。はい、はいはい、まずこの調整懇談会というのはどういうものを言うんですか？はい、はい、そうですね、町長をはじめとする町の幹部職員が、町民の皆様の主な避難先の会場に出向いて、うん、はい、町民の皆様に町の復興状況などについて説明をしたり、うん、はい、町民の皆様からの質問に対してお答えしたり、うん、はい、ご意見やご要望について広くお聞きして、うん、調整に今後の調整に反映していく目的で開催するものです。うん、はい、この調整懇談会、はい、今年は、まあ、何会場ぐらいで行われる予定なんですか？はい、今年は県内6会場と、はい、県外が5会場になります。はい、県内は、うん、いわき市で北地区と南地区で2会場、はい、あと南相馬市、はい、あと福島市、はい、あと郡山市、はい、白川市になります。はい、で県外は、うん、宮城県の仙台市、はい、あと茨城県のつくば市、はい、埼玉県の加須市、はい、東京都、はい、と新潟県の柏崎市で行いまして、はい、全部で11会場で行います。そうなんですね、11会場で行われるということで、はいはい、ぜひお近くに、ね、お出かけになっていただきたいなと。そうですね、ぜひ来ていただきたいと思います。これ何を見れば今年の調整懇談会の日程っていうのは詳しくわかりますか？はい、町の公式ホームページや、はい、あとすでに お手元に届いています、はい、広報ふたば9月号の3ページ、はい、あと広報ふたば10月号に日程表の一覧のチラシを同封しています。はい、あと、うん、またタブレット端末のふたばアプリのトップ画面から予定を確認することもできます。はい、はい、いろんな方法がありますね。はい、はい、そうですね、もう一番簡単なのはホームページを、ね、見ていただく。そうですね、はい、あるいは広報ふたば9月か10月号ということですね。はい、はいはい、そして今年はふたば町からの説明は、まあ、主にどんな内容のものになりそうですか？はい、初めに町長が挨拶の中で、はい、ふたば町の現在の復興状況や、はい、これまでの町の取り組みについて説明をします。はい、で次に町からの説明として、うん、一つ目は教育委員会から、はい、ふたば町の教育行政について説明をします。はい、あと続いて二つ目は復興推進課から、はい、避難指示解除に関する考え方の素案について説明をします。はい、あと三つ目としては、はい、建設課からふたば町特定復興再生拠点区域内の除染や解体について、はい、建物の解体について説明をします。はい、で4つ目としてはまた復興推進課から平成30年度の住民意向調査について説明をする予定です。はい、わかりました。本当に盛りだくさんの内容にはなってると思うんですけれども、はい、町民の皆様が聞きたいことが盛り込まれてるとも思いますのでね、はい、うん、ぜひ本当に、足を運んでいただきたいなと思うんですが。そうですね、この調整懇談会には事前に何か予約が必要とかそういうことはありますか？はい、予約は全く必要ありません。はい、どの会場でも大丈夫ですので、はい、都合のつく会場へご参加いただきたいと思います。はい、また何度参加されても構いませんのでよろしくお願いします。ふたば町の説明の後に町民の皆さんとの意見交換のようなものがあるということですもんね。はい、でしたら、まあ、何度参加されても大丈夫ということになりますね。はい、これ今に始まった話ではなくて毎年行われて、はい、てると思うんですけれども、はいはい、昨年は何人ぐらい参加されたんですか？昨年は300人の町民の方々に参加していただきました。はい、意見交換もたくさんされたということですか？はい、はい、そうですね。うん、そういった昨年までの資料などはどちらかで見ることはできますか？はいはい、町の公式ホームページ のトップ画面の左側にある、はい、ふ
双葉町の組織案内っていうところがあるんですね、はいはい、でそこに秘書広報課という課のところをクリックしていただくと、はい、広報広聴業務っていうのがあって、そこに調整懇談会というタイトルがあって、はい、うんうんうん、そこを見ていくと平成26年度からの記事録が掲載されていますので、うん、ご覧いただけます、はい、過去、どういった質問があったり、どういったご意見が出されたり、ね、ということですよね、はい、それに対してどのように回答したかというのが見れると思います、うんうんうん、はい、そちらも参考になさっていただいて、はい、 ね、でもご自分の中でまだまだ聞いてみたいことがあるという方は、ぜひその時にね、はい、おっしゃっていただければということです、はいはい、そうですね、調整懇談会今年は11回会場で、ね、行われる予定になっておりますので、はい、日程などを確かめの上、はい、ぜひ足を運んでください、はい、では板倉さん、最後に町民の皆様にメッセージをお願いいたします。はい、今年度は10月11日木曜日から11月17日土曜日の期間内に、いわき市の吉島公民館を皮切りに、先ほども申し上げました通り県内6会場、県外5会場で開催いたします。はい、多くの町民の皆様に出席いただきまして、双葉町の復興に対するご意見やご要望をお聞かせ願いたいと思います、はい、なお出席される場合には交通事故等にはくれぐれも注意してお出かけいただきますようにお願いいたします。皆さんのご出席をお待ちしております。はい、ということで今日のこの時間は秘書広報課板倉さんに伺いました。どうもありがとうございました、はい、はい、ありがとうございました。よろしくお願いいたします。双葉町情報 FM いわき発、この番組は双葉町民の皆さんへ双葉町の情報を FM いわきからお届けしました。